はい、こんにちは、ラチです。今回は戦争とアートやっていきたいなと思います。現在ニュースで多く取り沙汰されていますロシアのウクライナ侵略、こういう状況、今まさに私たちの時代で起こっているこの紛争、こういう時にアートには何ができるんだろう、芸術は無力なのか、そういうふうに私は考えます。アートは政治を直接動かすことはできないかもしれない、そういう力はないかもしれない、政治に介入することはできないかもしれない、ですが政治を動かしている人の心をアートは動かせるかもしれない、そう私は信じています。まあ、感情論で政治を動かすことではないことは分かっていますし、戦争がないイコール平和だとも思っていませんが、でもアートにできること、芸術にできること、こういう時代だからこそ私は何かあると思っています。アートが過去に戦争に対して何をしてきたのか、今回はその過去、歴史的にアートが戦争に対して何を打ち出してきたのかをまとめることによって、じゃあ今の私たちに何ができるんだろう、それを考えてくれるような、そういう作品をご紹介していきたいと思います。どうやって接していったのか、みんなで私は考えていきたい、だから私はこの今までの歴史をお話しします。ぜひ最後までご視聴いただけると嬉しいです。まずこの番組で最初に取り上げたい戦争は、世界最終にして最大の宗教戦争です。通称30年戦争と呼ばれているように、1618年から48年にかけた30年間にわたって、繰り広げられていたヨーロッパ全土を巻き込む戦争でした。これはマルチン・ルターが宗教改革を行ってからおよそ100年後の時代です。はじめは神聖ローマ帝国、現在のドイツにあたる地域のカトリックとプロテスタントの宗教の対立でした。それが火種だったのですが、少しずつ事態は大ごとになっていきます。その当時の神聖ローマ皇帝、これがカトリック側の人間だったんですけれども、そのカトリック側の神聖ローマ皇帝はハプスブルク家の人間でした。なのでこの対立に対して味方を呼んだのがスペインだったんです。他の国が参戦してくることになったんです。これによりプロテスタント側を任すことができたのですが、これで力をつけてしまった神聖ローマ帝国と、スペイン、ここに挟まれたのがフランスだったんですね。フランス連合軍というのを結成して、ハプスブルク家と対立することになっていきます。もともとはカトリックとプロテスタントの宗教の対立、しかも国内の対立だったのですが、だんだんヨーロッパ中を巻き込むことになり、30年も続く大きな戦争となってしまいました。これを描いた画家、それがフランスの版画家ジャック・カロでした。ジャック・カロは現在のフランスの地域に生まれ育つわけなんですけれども、当時はロレーヌ公国という場所で、生まれました。30年戦争には火中の地となったわけなんですね。彼の画家人生、生涯は40年ほどでしかないんですが、そのうちで1400点もの銅版画を制作して、描いています。前世紀にはイタリアのメディチ家の宮廷付き版画家になったりだとか、フランスに帰国してからも宮廷貴族たちから注文を受けるような、そういう版画家でした。このジャック・カロ、あんまり知らないよという方も多いかもしれません。それもそのはずです。ジャック・カロはバロック期の人気画家でした。バロックといえば美術史、大きな美術史という枠の中でバロックとして語られる地域といえば、経済で成功したオランダ、オランダ黄金期、そして政治がうまくいっていたスペイン、そしてこのバロックの画風を作っていったカラバッチョ、このカラバッチョが活躍したローマ、イタリアの、地、芸術の手本となっていたイタリアのローマ、こういうところが、注目されていく、大きな目線の中では注目されている地域だと思います。オランダ、スペイン、イタリア、
この地域で活躍した画家といえば、オランダだったらフェルメールやレンブラントですよね。そしてスペインで言ったらフェリペ2世とかフェリペ4世が活躍した時代、ベラスケスなんかが登場していきます。そしてイタリアは、過去にルネサンスという華やかな時代を過ごしていましたし、その次の時代、カラバッチョというアーティストを誕生させた、そういう地域ではあります。そんなジャック・カロが制作したのが1633年、戦争賛歌です。版画のシリーズを描いたんですね。これが今でいう戦争画の走りにあたる部分なのではないでしょうか。全18場面を制作していますが、その中の1枚1枚が戦争の悲惨さを物語っています。例えば見せしめにされるように大きな大木に首で吊られている人々が描かれていたりだとか、あるいは敵味方関係なく兵士が農地に一般の人々のところに行って食料を奪ったり金品を奪ったりするような、そういうシーンが描かれている、そういう作品です。ロレーヌ公国、このジャック・カロというのはこの戦争の渦中の中にいた人物として、その戦争を目の当たりにしたでしょうし、それをリアルに版画として残してくれたアーティストなんじゃないかなと思います。これが戦争賛歌というシリーズです。そしてこの戦争賛歌、戦争画の走りになるようなものは次のアーティストに、次の世代に受け継がれていきます。それがゴヤ、フランシスコ・デ・ゴヤも戦争賛歌という同じシリーズを残しています。このゴヤが描いた戦争というのは、また30年戦争とは時代がガラッと変わって、また200年後の物語です。1810年から1820年に描いたこの戦争賛歌は、ナポレオン率いるフランス軍のスペイン侵攻を描いていました。フランシスコ・デ・ゴヤというのは当時スペインの宮廷画家として活躍していたんですね。このゴヤが全82点に及ぶ銅版画を制作しています。これも、スペインの、民たちとフランスの軍がもう本当にむごい争いをリアルに描いている、そういう銅版画の作品です。このゴヤは他にも油絵を残しています。例えば1808年5月3日という油絵作品は、スペインの民たち、普通の一般人の人たちがもう抵抗していませんと両手を挙げて、でフランス軍に銃を突きつけられている、そういう場面が描かれています。ゴヤは宮廷画家、スペインの宮廷画家として活躍して、当時活躍していたので、ゴヤのこの作品にはこのスペインの宮廷王国に対してパトロンのためという気持ちと、民たちの、自分たちのため、自分たちの活動の糧にするために、このゴヤの制作された作品というのは、戦争画というのは力を与えてくれたものだったんじゃないでしょうか。さあ、まだまだあります。ナポレオンといえばスペインだけじゃありません。もう各国で大暴れして、で戦争をして侵略をしていきました。時期にナポレオンが没落していくわけなんですけれども、そのナポレオンによって多くの作品が残っていました。その作品の一つとして、今回はダビッド、この弟子にあたるグロの作品をご紹介させてください。ダビッドといえば、我々がナポレオンと聞いてパッと思い浮かぶあの肖像が、馬に乗った白い馬に乗ったたくましいナポレオンの姿がイメージできますよね。あの絵画作品を描いたのがダビッドでした。その弟子のグロも多くナポレオンの作品を残しています。このアーティストが描いた作品の一つに、アイラウの戦いというのがあります。同じく1808年の作品です。このアイラウの戦いというのは、フランス軍とロシア軍が戦った紛争を元に制作されている戦争画です。
このグロが描いた作品はナポレオンが素晴らしい英雄だというたくましく描かれているんですね。その周りには周辺には横たわっている人々の群れが描かれているんですね。なので輝かしいナポレオンというようなイメージを持たせるような作品になっているかなと思います。さあ、こうやってナポレオン率いるフランス軍、そしてロシア軍が戦ったという戦争画を見ていきました。では一方でロシア側の画家で、ロシア側のアーティストで何か戦争画がないか私調べました。いいのがありましたよ。素晴らしい。私はね、今回このロシアの、作品一番お伝えしたいなと思いました。今までの、絵画とはまたガラッとイメージが変わるんですね。最初の版画家のジャック・カロというのは、そのままの描写を描いていました。戦争の渦中の描写を描いた版画家でした。そしてゴヤも、その描写を、写実的に描いたアーティストでしたよね。まあ、目線としてはスペイン側に、偏った、目線だったかもしれませんが、それでも忠実に、その情景を描いていたアーティストでした。そしてグロはナポレオン側に脚色はあったかもしれませんが、それでも戦争の情景を、私たちに伝えてくれるアーティストでした。ですがこのロシアのバシーリー・ヴェレシチャーギン、このアーティストが戦争画を描くんですが、ものすごくいい絵を描くんです。今までのアーティストとはまた違います。これは叙情的なんです。ものすごく感情に訴えてくるような作品を残しています。ご紹介したいのは敗北という作品です。真っ白になった大地が描かれています。遠くには海があって、そしてちょっとよどんだ曇天の曇り空が描かれています。ロシア正教会の司祭、この人が、何かお香のようなものを焚いて、そしてもう一人が軍服を着ています。おそらく、軍事的な、地位のある人物だと思います。もううぞうむぞうの死体が横たわっているんですね。彼らは農民なのか軍なのか、ロシア側なのか敵国なのか、わからないように描かれています。叙情的で悲しさがじんわりと浮かび上がってくるような、そういう作品です。この作品はロト戦争が元になって制作されたということなんです。ロト戦争、ロシアとオスマン帝国が戦った戦争ですね。このロト戦争ではロシアは勝ってるんです。勝利しているんです。勝利しているにもかかわらず、まるで死者を悼むような作品を残しているんです。勝ったとしても負けたとしても、そこに残るのは虚無しかないんだよ、そういうことを私たちに訴えてくれるような、そういう作品です。このバレンチャーギンというのはロシアでも、有名なアーティストだそうです。彼は戦争で大きく世界観を変えたと残しています。戦争とは悲しく、戦争は何もかもをなくしてしまうということを描いているんだと思います。このバレンチャーギンは日露戦争も軍人として派遣されていたみたいです。彼はこの日露戦争でたくさんのスケッチを残していたのですが、この紛争に紛れてこのスケッチは海に流されてしまったと言われています。さて、少しずつ時代が降りてきました。ようやく20世紀の話をしましょう。20世紀の絵画、戦争画で最も有名だと思われるその作品はピカソのゲルニカですよね。スペインの内戦を描いた、そういうゲルニカの作品です。作品はかなり抽象性を増した作品になっています。スペイン内戦というのは共和制、そして反乱軍、この2つが対立をして起こった戦争でした。1936年から39年に起こった戦争です。共和制、いわゆる左派、左側の派閥、そして反乱軍、右派と呼ばれている人たち、
これが対立をしていった戦争だったんですね。このドイツの義勇軍であった空部部隊コンドル軍団というこの軍団がゲルニカを爆撃したんです。そのゲルニカにはその軍備を製造している工場もあったんですが、そこを爆撃されることもなく、普通の一般の民たちが暮らすような町に爆撃されていたみたいなんですね。その地域には若い男性、その戦争に参加できるような若い男性というのはもうその土地にはいなくって、もう戦争で追っ払っちゃってますから、そこにはいなく、被害に遭ったのはほとんどがその女子供、そして家畜たちだったみたいです。その当時、パブロ・ピカソはパリにいました。パリというのは、当時、ドイツの支配下にあったんです。1937年パリ万博にこのゲルニカを出品します。この時ゲルニカを見たあるドイツの役人がピカソにこう言ったわけです。これはお前が描いたのか、本当にお前が描いたのか、答えようによっちゃどうなるか分かってるだろうな、そういうふうに挑発するわけなんです。そしたらピカソがなんて答えたか、違う、これはお前たちがやったって答えたんですよ。このゲルニカを作ったのは、描いたのはピカソだったかもしれない、だけど俺にこの絵を描かせたのはお前たちだぞと、ゲルニカを襲撃したドイツ軍だというふうに言ったエピソードがあるんですね。かっこよ。このパリ万博に出品した後、出品された後はこのナチスドイツの支配下から占領下から逃げるようにモマに委託されました。そして時代を超えてようやく戦争が終わった時代にようやくピカソの母国であるスペインにゲルニカを渡るようになります。現在ではスペインマドリードにありますレイナ・ソフィア美術センターにこのゲルニカは収容されています。長く旅を続けてようやく母国に帰ってきた、そしてこの母国で戦争の痛みをみんなに共有する、そういう役割をこの作品ゲルニカは担っているのかと思います。制作された当時は批判も多かったこのゲルニカなんですけれども、第二次世界大戦以降はこの作品が注目されるようになり、戦争って本当に良かったのか、これをいろんな人々に共有することができるその媒介として、あのゲルニカというのは活躍したのかなと思います。ゲルニカは他にも複製品タペストリーが3つ制作されました。1つはニューヨーク、1つはフランス、そしてもう1つは日本に所蔵されています。日本の群馬県立近代美術館、こちらにゲルニカが収容されて、そして多くの人々に戦争の痛みというのを共有しているのかなと思います。現在の話に行きましょう。現在2000年になってから戦争がありますよね。今回バンクシーの話をさせてください。バンクシーも、反戦運動に、関わるようなそういう作品をたくさん残しています。バンクシーは、反戦運動に関わったことがきっかけになって、政治的メッセージを作品に込めるようになっていきました。その代表的な作品といえばパレスチナの分離壁、まあ、これに言及するようなグラフィティですよね。まるでこの壁を壊すようなこのグラフィティが描かれているんですね。で、この壁が壊された先には青空が描かれています。また花束を投げる男、火炎瓶が投げられているこの現状に対して、火炎瓶ではなくて花束を持とうというメッセージが、本当にメッセージ性のあるような作品を残しています。また防弾チョッキを着ているような鳩の絵、平和を象徴する鳩が防弾チョッキを着ていると、このパレスチナ問題、長く深い争いに言及するような、そういう本当に今の私たちに訴えかけてくるような作品を残しています。ということで、今回は戦争とアートについてお話しさせていただきました。最後までご視聴ありがとうございます。こちらのチャンネル、YouTube チャンネルはですね、アートの話していきますので、もしよろしければチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。
それでは次回の動画でお会いいたしましょう。それでは。この度本を出版することになりました。大人の雑学西洋画家辞典です。これさ、黄色なんだけどさ、グリーンバックだから全然黄色じゃないっていう。西洋画家に登場してくる35名のエピソード集です。ぜひ Amazon やお近くの書店でご購入ください。よろしくお願いします。それじゃあ。